おいっすまあ多分ね、視聴者からすると誰だこの女みたいなっていう風になると思っちゃうけど、まあ、まあ多分タイトルでなんとなくわかると思っちゃうけど、ストーカーに、突された時にいた女性、仮名でいいけん、なんか仮名言うとこうか。うん、仮名。まあ、7でいこうかな。7じゃんね。あ、じゃあ仮名は7ということで。そう。OK。で、まあ先にちょっと説明しとこう。まあストーカーが突してきた時に、あんまりにもちょっと話が長くなったけん、あの時どんくらい喋れたかね、外で。40分くらい喋れたの。ね。で、ちょっともう俺部屋に戻りたかったけん、あの時には、ヒルを呼んどるというふうな感じで、あ、まあまあ、人と思うけど、もうヒルを呼んどうけん、あのちょっともういい帰ってみたいな感じで帰ってもらったんだけど、実際はつけるではなくでね、ちょっとね、本当に顔はめちゃくちゃ綺麗で、誰に通っていたりとかやな、例えたら長澤まさみ系よな。おー、めっちゃいい感じ、うん、いやいや、でも本当すごい綺麗な子で、まあ顔出しをできんのがちょっと もったいないぐらいすごい綺麗な女の子なんやけど、何を話したいかっていうと、その突撃されたやんか、まず1回目のピンポンがあったやん、うん、で、1回目のピンポンがあった時はもうあのこの部屋におらんで、2階におって、まあ彼女もあのちょこちょここの家に来るわけだ、うん、要はそんな時間帯に出入りがあるっていう 家じゃないことは分かっとうけん、だけん1回目のピンポンがあった時に俺が下に降りて、で、インターホン取って、で、ちょろちょろっとこうストーカーさんと喋って、で、まあ上に上がるわけやね。で、上に上がってきた時に、え、誰ってって聞かれたっちゃうね。言ったわ。そう。で、誰、こんな時間に誰、そう。で、誰って聞かれて、なんでもないっていうふうに答えたっちゃう、あの時、うん。っていうのが、たまに来る家にさ、変なやつが来ようとかっていう家に、あんまりも来たくねえやん。ね。だけ、一回目は、もう、もうなんでもないけんって。って言うて、終わったじゃんね。で、40分後ぐらいにもう一回ピンポン鳴った時に、またその時も2回乗ったじゃんね。で、俺が、うわ、まずいっていう感じやったと思うてよ、うん。その時って俺どういう感じで下に降りてった？なんか、やばいかもしれん、みたいな。また来たかもしれん、みたいな。何がみたいな、こっちは。見ろ、みたいな。で、その時に言いよったよ、ね、なんか変なやつが来た。変な人が来たみたいな。ストーカーがみたいな。え、来とったっけって、そんな人来とったっけって今までって思った。いつの間にかね、うん、それで、2回目来た時に、あ、ちょっと俺もまずいと思って、で、まあそれでもまあインターホン越しに、まあその時は丁寧に、ストーカーさんとお話をして、でもあんまりにもインターホン越しにも帰らんもんやけん、で、話し終わったぐらいの時に降りてきたとかや、下に。いや、あれよ、一回その話して出るって話になって、だけど出る前にちょっとやばかったらって言って私に伝えに来た。ああ、なるほどね、うん、まあまあ、普通はね、そんな状況になったことがないけん、もし何かあった時は、例えば何か俺がわーって大声を上げ出した時はサインやけん、ほら、例えば刺されたりどうのこうのっていう、その時会話とかしたとかね、その刺されたりしたらいかんけんみたいな。うん、いや、もう危ないし、何持っとるかわからんしね。そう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 。それで、もし何かあったらいかんけんっていうふうな、うん、まあその状況で俺が外に出たわけやんか、うん、その緊迫しとう時の、その心境ってどうやった？今ドキドキよ、待っとるこっちからしたら。そうよね、声が途切れんことをもう祈ってずっともう耳傾けてもうとにかくめっちゃ耳傾けてからマジ聞きよったの。でも会話をずっと聞きよって、もう大声出てないなとかずっと考えて携帯握りしめてスタンバイしてた。やっぱ緊張するよな、そういう時する。いや、110番でよかったよ、したことないけん、こっちは110番でよかったよねみたいな、最初に確認したしね、分からんかったけん。そうね、そういう言いよったね。まあそういうやっぱ心境にやっぱ駆られるんやな、やっぱ、うん、やっぱ怖いなって。ほら、責任こっちがだって、もうそのね、番号も私が言わんかったって誰も気づかんわけやん。うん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 、ビビる。そういう、そのいきなり突撃をされて、で、アポなしです、しかも夜に来られるってなると、やっぱり人っていうのは必ず構えるような状況になって、で、家の中におる人間にもやっぱり不安を与えるっていうのがすごく大きいわけよね。だけどそういう部分で何を伝えたいかっていうと、非常識極まれないやんか、うん、はっきり言って。で、俺だけじゃなくて、やっぱりその家の中におる人間にもものすごく不安を与えるわけ。おう！
まあ改めてもう一回ちょっとね、伝えるけど、一応ストーカーさんともこの間会ったじゃん俺。また？うん。もう呼び出したと。そう呼び出して、で、あの人のそのいろんな心情とかを聞いてみたいな。いろいろ深掘りして、でやっぱりちょっとやっぱずれとっちゃう。だよね。ああちょっと理解できんなーって。まあただその俺を好きすぎるっていう部分では。なんか気持ちは伝わったんやけど、でもそれでも好きすぎてもみんなこの会いたいって言ってくれる人はいっぱいおるんよ、うん、でもそれを履き違えて、じゃあ私は会いに行こうっていう風にされると、うん、結局ほら俺もさ仕事をしようわけやんか、でいろいろプライベートの時間があるわけやん、でまあ変な話になるけど、時間って結局お金を生む時間なんよね、俺からすると。俺も仕事人間やけん、だけど1日のその例えば8時間労働で25日計算すると、俺1日10のは稼がんと絶対にダメなんよ、うん、だけどそれをじゃあ補填してくれるのかって、勝手に会いに来てね、補填してくれるのかって言ったら、そういう人たちは補填してくれるわけでもないやん、例えば、インスタの方からなんかメッセージをいただいて、で、どうしても会いに行きたいんですけどっていうふうに言ってもらえれば、あじゃあどこどこの居酒屋さんに行って、そこにちょこっとだけでもその時間があれば会いに行きますんでっていうやり方は今までもしてきたんやけど、うん、いきなりやっぱり家に来られるっていうのははっきりとこれは本当に迷惑なんよ。だけど改めて皆さんにね、伝えたいっていうのは、もう本当にそれは迷惑行為っていうふうになるんで、それはちょっとやめていただきたいなっていうふうに思います。お願いします。うん、なんで家がバレたん？そんなあのねこれはねバレるんですね。あのね、まあ詳しいそのなんでっていうところに関してはもうそれみんながこのまたね、いたずらでうちに来てもらったら困るけん、なんでっていうのは言わんのやけど、だけどもうまあまあもちろんね、その十人十色っていうか千差万別やけん、そのなんかやな、俺はもちろん嫌っと人間とかもやっぱおるたんやね。だけただ嫌っと件で言うて、じゃあ個人情報を書き込んで、どうこうしていいのかっていうと、それはまた違うからな、うん、だけどこれがちょっと今のそのダメな部分のネット社会っていうか、いい部分もすごいあると思うてよ、ネット社会も SNS で、まあもちろんそのこのネット社会があるけんこそ、この俺が YouTube で発信するっていうのもできるんやけど、でも悪い方向にもやっぱりね行って、でそしてこういう風な被害が出てくるっていうのはやっぱり、今後は避けていきたいなって、だけどまあまあ声を大にしてね、改めて、まあ迷惑行為なんでね、それはもうストーカー行為っていうのはやめていただきたいなというふうに思って、なのに、まあ、その時のそのリアルなね心情というか、うん、まあそういったものを語ってもらうために、同席していただきましたっていう感じでございますですね。うん、なんちゃんからもなんかストーカーさんに一言。もうね2回目も会ってるってことなので、もうお家には来ないでください。はい、お願いします。っていう感じでお疲れでした。お疲れでした。